Welcome to TGK Light Up TV! ということでね、今回は今更ながら女子のね、高校サッカーの選手権を見返してみようということでやってみます。で、今更ながらっていうとあれなんですけど、まあ今年もね、ちょっとインターハイっていうのがもう中止になることがもう決定してしまって、すごいね、もう大会にかけてきてる選手たちもたくさんいたと思うんですね。でもその中でやっぱりできないってなったのはまあ致し方ないので、まあ、選手権があることはね願って、まあ練習をねちょっとモチベーション持っていってもらったらいいんじゃないかなって思うんですけど、まあそれはちょっと置いといて、やっぱり自粛期間中なんで試合を見る時間とかって結構いっぱいあるじゃないですか。過去のものが今表に出されてたりとかして、試合を見る時間もあるし、試合を見る機会も意外と、ね、新しいのじゃなくて昔の試合を見る機会がたくさんあると思うんですけど、今回ですね、こちらのおっさんずドリームさんにちょっとご協力いただきまして、ちょっと映像、高校サッカーですね、今年前回大会第28回の、全ゴールが85ゴールあったみたいなんですけど、そのシーンを全部集めた動画っていうのを全部、見直してみて、ちょっとデータをね、まとめてみたので、ちょっとこちらをご覧ください。どうぞ。はい、ということでね、データを全85ゴールですね、見直して、データを取ってみました。で、今見てもらってる表がですね、全シュートをちょっと振り分けたんですが、シュート、ペナ内から入ったのが20本、ペナ外が25本、1対1のシーンから決まったのが9本、で、クロスでヘッドで決めたっていうのが7本、で、足で合わせて決めたっていうのが6本、フリーキックに関しては直接ね、そのままゴール入ったものを2本、間接的に、誰かの足だったりとか、ヘッド、まあ、どっかに、誰かに、パスが渡って、入ったものを1本っていう風なカウントですね。直接フリーキックでとか間接フリーキックでっていうカウントの仕方ではありません。で、クロスじゃない、コーナーキックですね。コーナーキックはヘッドは0で足元をつないで足元に入ったもので、3本。PK が5本。セカンド、まあ、キーパーが1本目止めたんだけどこぼれてとか詰められて混戦になって入ったものが3本。オンゴールが3本っていう形ですね。で、今回ちょっと注目していた点の、頭を越すような、まあ、ループシュートではないんですけれども、よく見られる、失点シーンがどのぐらいあったのかということで、こちらですね。先ほど伝えたように、ペナ内が20本、ペナ外が25本っていうところだったんですけど、そのうち、頭上に来たもの、まあ、ループシュートであったりとか、頭を越すようなシュートっていうのが、ペナ内の場合は20本中3本。ペナ外の場合は25本中、17本。ほぼほぼ頭上行かれてると。で、それプラスですね、フリーキックで決まったゴールがあったんですけど、その2つも、頭上を越すような、シュートになってました。で、これが何本、全部で頭上を越すようなシュートが何本あったかっていうと、22本ですね。なんで、見てもらったら分かる通りに、ペナ内で打たれて入ったシュートよりも多いんですよ。で、全体の 26%、つまり4分の1以上を占めてるわけなんですね。はい、見てもらいました。どうですか？驚きでしたか？ずっと、女子のね、選手権とかを見てると、わ、このゴール多いなと。大体これすれ入るんじゃないかなっていうぐらいこのゴールが決まってるわけですね。この頭上を越すようなゴール。正直本当に難しいんですよ。で、キーパー、女子のキーパーとかっていうと、男子よりも、なんて言うんだろう、ハードルが高いわけじゃないんですけど、結構女子特有の問題とかがあって、やっぱりその、小学校でサッカーやってた人たちも一回中学校で辞めちゃったりとか、部活、まあ女子のクラブチームも少ないですし、あとはまあ部活でね、男子の中で、私は結構男子の中でやってて、まあ途中幽霊部員だったんですけど、男子の中でもやってたりとかってする、そこまでして
やらないといけないって結構ハードル高いじゃないですか。だからやっぱ中学校で辞めていく子とかもいて、でも中学校って結構一番選手として伸びれる時期でもあると思うんですよね。その時期はやっぱり専門的な練習できてないっていう子が多いっていうのもあれば、やっぱりその高校から始める子、キーパーをとかでもそうですし、サッカー自体を始める子っていうのも非常に多くいます。だしやっぱりキーパーって痛い、怖い、汚れる。もう三拍子揃ってますよね、女子の嫌なこと。例えばサッカーであったり焼けるとかね、なんかもうそういうのを含めるとすごく、なんだろう、生きにくいポジションなのかなってやっぱ感じるわけですよ。でなって、さらに男子ですら、そのキーパー練習を受ける機会がないとか、キーパーコーチがいないとかって、やっぱ悩んでる選手たくさんいるんですけど、女子はさらにやっぱいないんですよね。キーパーコーチとか、キーパー練習を受ける機会とか、それこそトレセンとか行ったら、また別なんでしょうけど、自分もトレセンとかでしか女子チーム入ってた時代は本当に、キーパー練習とか受けた機会ってほとんどなかったので、やっぱりそういうこともやっぱ影響してああいう失点が生まれてくるんじゃないかなと思います。やっぱりその専門的な練習ができないっていうのは非常に問題だと思ってて、あの中で様々な理由があると思うんです。ほとんどがやっぱペナ外から決められてる頭上を超えるようなシュートなので、例えばポジショニングの取り方がわからないとか。単純なことなんですけど、これってすごく大事で、これすらも教えてもらえない。教えてもらってるんだけど、なぜかうまくいかない。多分合ってないんですよ、その子に対して。とか、あとは技術練習がそもそも足りない。これは、女子の選手とかのパーソナルトレーニングとか、まあグループトレーニングとかよくやるんですけど、すごく感じますね。なんでかっていうと、みんなちゃんと練習してるんですけど、一生懸命練習してるんです。頑張って、うまくなろうって、やっぱそのキーパーたちは取り組んでるんですけど、どうしてもやっぱり、まあ一般的に考えてシュート前から来るので、例えば斜め前で飛びなさいねとか、前に行け前に行けっていうような練習は結構してるんですよ。でも実際はどうですかってなった時に、結構後ろを狙われてるシーンっていうのがやっぱり女子の選手たち多いわけですよね。ロングシュートとか。で、そこに対応する練習をやっぱりできてる選手が少ないんじゃないかなっていうのはすごい感じます。前だけじゃなくて、横に飛ばないといけないシチュエーションもあれば、今回の頭上のに来るようなね、ボールであれば、後ろに下がりながら後ろに飛ぶっていうことももちろん必要になってきます。だから、そういうふうなことをやっぱり専門的なトレーニング受けたりとか、学んだりとかすることで、あの失点4分の1ですよ。全部の大会通して4分の1のゴールがあの形で決まってるんです。あの形のゴールが減れば、もっと点決めるのが難しくなるから、結果的に、フィールドの選手たちはもっと頭使って、もっと技術使って、ゴールを攻略しないといけなくなる。そうなってくると、やっぱりキーパーのレベルが上がれば、フィールドとか、チームのね、レベルも確実に上がってくるので、ぜひね、ゴールキーパーの育成っていうところに、女子の、まあ、選手、指導者の方は、ぜひ目を向けてほしいなって、すごくね、このデータを出したのは、まあ、そういう理由があります。もっとゴールキーパーの育成に目を向けてほしいっていうところですね。はい。なんで、まあ、今後ね、そういったような、なんて言うんだろう、頭上の上行かないようなトレーニング、技術の解説とかもできればなと思うんですけど、口で言うのは簡単なんですよ。私も口でだったらいくらでも説明できるんですけど、分かったところでできないのがやっぱあれなので、それをできるようにするのはキーパーコーチの仕事だと思うので、そういったところでね、やっぱり皆さんの力に立っていきたいなって強く思ってるわけですね。まあその、まだ前段階としてじゃないですけど、先日ね、中山コーチと、YouTube チャンネル撮りに行った時にも、中山コーチの方の YouTube には載ってるんですけど、トレーニングをね、いくつか、出してますので、ちょっとこちらご覧ください。どうぞ。こう投げたボールを、こう、上げて、こういう状態から、こう上げてく。後ろに行って、もう一回行きます。下がって、はい、手出して。その時にこう来た時にこっちに行っちゃうと思う。なん
確かに、はいはい、横に飛ぶんじゃなくて、はい、もう上に、こう上に飛ぶ、まず上に、上に飛ぶ、こう、こっちじゃなくて、上に飛ぶ、なんか、さあ、よし、行こう、はい、はい、はい、上に飛んで、おい、はい、見てもらいました。あの、今回はね、ゴールがちっちゃかったんで、非常にシンプルな練習ではあったんですけど、まあ、ああいう練習、後ろに行く練習、前に行くのは簡単ですよ。前に走るのってみんな得意でしょ。でも、後ろに走るのって走りにくいでしょ。それと一緒で、やっぱり前に飛ぶのは、ある程度練習すればできるようになるんだけど、後ろに飛ぶ練習とかってやっぱ怖いし、なんかなかなかね、ジャンプの飛距離も出ないので、やっぱこういう練習をね、少しずつでもいいので取り入れていってほしいなと思います。はい、ということでね、まあ今回こういう風なデータを出して、まあ今ね練習できない状況だとは思うんですけど、再開した頃にはこういったような練習をしてもらって、選手権あってほしいですね。選手権とか、また活動再開した後の試合とかでゴールキーパーが、レベルアップどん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 していってもらいたいなと。そしたらもっとね、女子サッカーのレベルも上がるんじゃないかなと思いますので、ぜひ頑張ってみてください。もしね、キーパー練習困ってるよとか、練習見てほしいよとか、そういう依頼があればですね、女子の選手、もしくは指導者の方ですね、ご連絡いただければ、できる限りのことはやっていきたいなと思ってますので、ぜひ、DM もしくは公式の LINE アカウントの方まで、ご連絡いただければと思います。はい、ということで今回は、今回の動画はここまで。見てくれて聞いてくれてありがとうございました。また次回の動画で会いましょう。 See ya!